KNB アナウンサー小林純子です。緊張して汗も出るラジ。楽しく建てて楽しく暮らそう、富山家道楽。このコーナーは富山家道楽研究会の提供でお送りします。このコーナーではこれから家を建てようと思っている人や自分らしい住まいを求めている人たちにより新鮮で役立つ住宅情報をお届けしています。今日は注目株式会社の高島智之さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。毎日暑いですね。暑いですね。夏バテは大丈夫でしょうか？ちょっと夏バテ気味かなというふうに感じておりますね。はい、自分自身で。はい。では今日は元気に行っていただきたいと思いますが、はい、よろしくお願いします。9月20日の土曜日に、住宅ローンセミナー、そしてプレカット工場の見学会が開催されるんですね。そうですね。私どもの方、会社としましては、注目としまして、外材の輸入からプレカットをしまして、それで家を建てさせていただいているっていうことになるんですけど、その私が関わっている建築事業部の一歩手前のプレカット事業部さんがありますので、そちらの方の工場で、住宅のローン、これからね、建てられる方、どういうふうにしてローンを考えていけばいいよっていうのと、あと、借りたローンをどれだけ短くして返済していけば、家も建てれるし、老後の安心もあるよっていうような、そういうお話を聞きながら、ちょっと工場も見学していただいてというような形で、見学を9月20日の日にやろうかなということで、みんなで今ちょっと考えている途中ではあるんですけれども、無理のない資金計画って大事ですよね。そうですね。大事だと思います、やっぱり。家は建てたけど、毎日、ご飯と味噌汁だけじゃ、それだとね、楽しくないですもんね。そこもだいぶ責任感じてしまいますのでね、建てていただいた私どもにとしましては、毎日、充実した生活を送るためにも、資金計画しっかりとしていただきたいと思います。当日はどなたがお越しくださるんですか？ですね、ファイナンシャルプランナーのカルナさんっていう、立林さんにお願いしまして、一度、見学会を交えてセミナーしていただいたんですけれど、もう一度していただこうかなということで、お願いしてありまして、今、それで、どういうお話にしようかっていう、内容を今検討している最中ですね。ファイナンシャルプランナーの方にね、もう丸ごとどういうふうにうちの家計がなっているかっていうのところから、資金計画を、立てていただけると安心ですよね。安心ですね。そして注目と言いますと、木のプロ集団、原木の輸入から製材、加工まで一貫してやっておられるので、やらさせていただいてますね。プレカット工場を見学できるってことなんですよね。人様のお宅のそのプレカットですから、家を建てる前、プレですよね、カットしまして、それが、現場に入りまして、家が建っていくっていう状態なので、それの仕上げを見ていただく、その、作業ロボットを見ていただくと、非常に、実感が高まってくると思いますし、あと、家はこういうふうにして作られてるんだなっていうのを、建てられる前の方もね、考えていらっしゃる方も見ていただいて、その、技術を見ていただけたらなというふうに思いますね。土曜日の開催ですので、ぜひね、お子さんと一緒にね、そうですね。出かけていただければと思います。そのプレカット工場の屋根なんですけど、これ一面に太陽光パネルでしたっけ？そうですね。屋根、工場と、あと、材料置き場の方、3枚屋根あるんですけれども、そちらの方に、太陽光を、パネルを敷き詰めさせていただいて、4月から稼働しておるんですけれども、工場は南砺市の福野にあるんですが、南砺市では初の大規模太陽光発電が稼働ということで、広さでいうとどれぐらいになるんですか？3000平米って言って3000平米ってどれぐらいかとちょっと想像つかないですけど、とにかくでかいです。そうです。じゃあ発電量ってどれぐらいなんですかね？ですね、発電量はですね、年間で44万キロワットアワーということになりますね。で、CO2 の削減ということで、年間245トンの、大気中の CO2 の吸収換算で、削減できまして、それで、杉の木の、1万7000本の森
の、この九州換算の、こう削減量がありますね。なので、太陽光でこういった発電をすることによって CO2 を削減するっていうのもありますし、あと木材換算で1万7000本ですから、例えば木材っていうのは木はこう成長している時に光合成をして、それで二酸化炭素を吸って酸素を吐くっていうような形になるんですけれども、どうしても成長しすぎると、吸収が光合成をしなくなるいうわけではないんですけれども、しづらくなるんですよね。で成長期がやはりたくさんしますので、そのしなくなったっていうか控えさせていただいたその成長する木を植えるっていうことで伐採をして、木材住宅を建てれば、そこに CO2 もストックできますので、そういうふうなところで、太陽光の削減もありますけれども、私ども建築事業部の木材の住宅を建ててもらうっていうようなところも CO2 の削減に役立っているのかなというふうに思っておりますね。で、注目さんの方では、一般住宅への太陽光発電パネルの販売もやってらっしゃるんですかね。やらさせていただいております。そちらの方も詳しいと思いますので、興味のある方はぜひ当日見ていただいて、お話をね、聞いてみてください。なので今ちょっと検討中ではあるんですけれども、ファイナンシャルプランナー先生のお話もありますけれども、こういった太陽光のね、お話もできればなというふうに考えております。住宅ローンセミナーとプレカット工場の見学会は9月20日の土曜日に開催されます。そして8月の23日、24日の土曜日、日曜日なんですが、完成見学会が富山市の府中町で行われます。こちらのお宅は何人家族なんですか？ですね、単世帯の家族でご主人と奥様、これからご家族をっていうような形の20代後半のお宅になるんですけれども、広さどれぐらいなんでしょうか？広さはですね45坪ほどになりますね。見どころはどこになりますかね？若い世帯の方なんで、45坪って言いますけれども、私もちょっと現場見てきたんですけれども、非常にこう入った瞬間に45坪を感じさせない広さを持っている住宅だなというふうに思いますので、その雰囲気を見ていただきたいのと、あと収納をすごく取ってありますので、取らさせていただいておりますので、そちらの方も見ていただけたらなというふうに思っておりますね。私の、失敗談なんですけれども、家を建てる前にはいろんな家をたくさん見ていた方がいいですよね。そうですね。で、ここいいなと思って参考にしたいなと思ってね。いろいろこう取り入れることができますので、いろいろこう見て学んでいただけたら非常にありがたいかなと思いますね。見学会は8月23日、24日に行われます。工場の見学会も合わせて行きたいという方はどうしたらいいですかね？そうですね。ちょっと広くこうチラシを打たさせていただいてではなくて、お問い合わせいただいた方にこちらですよというようなご案内をさせていただこうかなというふうに思っておりまして、常設展示場の方にフリーダイヤルございますので、フリーダイヤルの方をしていただけたらなというふうに思います。フリーダイヤルはですね、0120-88-9791になります。0120-88-9791番までお問い合わせください。またホームページの方でもご覧いただけたらと、思います。今日はですね、注目の高島智之さんにお話を伺ったんですけれども、もう最初から汗が出るらしいと言っておられまして、スタジオの向こう側にはですね、奥様と娘さんお二人がずっと見学行っておられて、お父さんのお仕事ぶりを社会見学ということで。そうですね、逆の事業参加みたいになっておりますね。やっぱ緊張しますね。いつも以上に汗をかかれていらっしゃるような気がしますが。お疲れです。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。今日は注目の高島さんにお話を伺いました。富山家道楽、ホームページがあります。KNB ウェブのトップページに家道楽のバナーがありますので、そちらも合わせてご覧ください。富山家道楽のコーナーでした。